いがする。おかしい。いない。匂い。やったー。うるせえ。その何すんだよ。なんかね、妖怪臭がしたの。変なのばっか食ってか鼻がバカになったんだよ。縄文時代の妖怪ハンター僕ドキゴロウと一緒に現代の妖怪を退治しまくるドキよ。ああ、杉原のことというしもべもいるけどこいつはどうでもいいドキ。さあ今宵はどんな妖怪と戦うドキね。まぶたの母前編。おはよう母さん。あれからもう5年だね。もうこんな朝からごめんね。さあもうさ下にいたの電話くらい出ろよ。ち何よしもべのくせに。どうせまたお母さんの写真とおしゃべりしてたんでしょ。昔だったらねもう自分の子供がいる年よ。いい加減父離れしたら。今空港に着いた。うん、長い間留守にして悪かったな。あ、お前今日誕生日だろ。すごいプレゼント持って帰るぞ。あ、お花。何やってんだよ。母さんの命日に買ってきた花だぞ。その人が死んだ日のこと命日っつんだよ。死んだ人にお花あげるの？どうして？そんなことして何になるの？何になるってんの？その人のこと思い出すためっていうか忘れないためっていうか。忘れないため。もういいよ。花とか木の枝食ってるやつに人間の気持ちなんかわかんねえや。怒ったのか？うらら、うらら。あれ？穀物、穀物。白いものを入れて。えちゃ。木の枝じゃないの？でもさ、今まで白いご飯なんて一回も食べたことないじゃん。うん、なんかね、食べてみたくなったの。人間の食事。うん、うん、なんか、おいしい。うん、うん、ごちそうさまでした。ねえ
とん？何？あのね、ログちゃん実はあのね、しょうがないわね、こんなに溜め込んじゃって。あ、こびりついちゃってる、もう。言ったでしょ、水につけときなさいって。母さん。ただいま。え、誠のお母さん、なんで？こんなことってあるんだね。信じられない。最近ね、とんでもないことばっか見てきたからさ、これが。神様から誠へのお誕生日プレゼントよ。しないよ。おだまんなさい、何も知らないくせに。ドグちゃんだって神様なのだ。なんだかはしたない子ね。あんな子と付き合ってるの？別に付き合ってるなんてそんなんじゃないけど。やっぱり母さんがついてないとダメね。すぐに悪い虫が寄ってくる。誰が虫だって。はいはい、お洗濯は済んだの？母さん、ドグちゃんあんなだけど悪い子じゃないんだ。いいえ、あなたはおっぱいに目がくらんでるだけ。不潔ね。山遊園地。まことこれ好きだったわよね。鼻の穴が大きくなるからやめろ。お山遊園地。お山遊園地。お山遊園地。全然違うわ、知ったかぶりしないで。ドグちゃん、ドグちゃん、ドグちゃん。そうだ、お誕生日って言ったらあれ作らなきゃ。何？ケーキよ、ケーキ。ケーキかー。作るわよ。豆腐豆腐じゃんじゃん、豆腐じゃんじゃん。こう。はいはい、わかりました。食べないよね、ドグちゃん。ドグちゃん、ドグちゃん、どうした？ただの立ちくらみよ。それより何なのあの女、怪しすぎない？ねえねえ、母さんのことそんな風に言うなよ。だってどう考えたっておかしいもん。いい、今こと死んだ人間は絶対に帰ってこないのよ。あれはきっと人間じゃない何か。何？妖怪だってのは？自慢の花は妖怪獣した。まあそれにもし、妖怪だとしても僕構わない。母さんいてくれたら僕他何もいらないから。
やっぱり。ほっ、見たな。お前なんか16秒後に退治してやる。ドキゴロドキゴロ。どう？指がこんなに伸びるのよ。くっそー、悔しかお誕生日おめでとう、まこと。ありがとう。あれ、とぶちゃんは？お使いに行ってもらったわ。さあ、食べて。いただきます。うん。うん。おいしい。うん。最高。ねえ、ずっとこのままだよね。母さんはずっとこの家にいられるんでしょう。そうだよね。私がいられるのは一日だけ。あなたのお誕生日が終わったら帰らなくちゃいけないの。そんな、やだ、そんなのやだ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 。私にはどうすることもできないのよ。やだ、そんなのやだやだね、やだ。でもね、一つだけずっと一緒にいられる方法があるわ。久しぶりだな。ただいま。よいしょっと。まこと、誕生日おめでとう。ほら見ろ、アステカの入れ替り道具だぞ。どちら様？私もよ。こんなことって。そのお前はさゆりじゃない。お前誰だ、ここで何してる。母さん準備できたよ。お父さん、おかえり。誠、こいつは一体。こいつ、母さんに何てこと言ってんの。とんでもない、こいつは母さんなんかじゃないぞ。変なこと言わないでよ。どっからどう見たって母さんじゃん。夫婦だから分かることがある。こいつは母さんなんかじゃない。あなた、おなんだこれや。誠、行きましょう。ドグちゃんのパワーは落ちてるんだ、ドキ。さあ、これを古来から仙人が主食とする霊草ドキ、背がつくドキよ。うん、美味しいドキか。苦い苦い。なんだか体がほてってきた。ほて
ぎろ。すごい妖怪酒、家中に充満してる。ボブちゃん体調が悪くて鼻が詰まってた時に。この触手ほどいて、誠が危ないの。そりゃまずい時ね。これなら大丈夫。これに首を通して体操を蹴飛ばすの。そうすれば永遠に一緒にいられるわ。苦しいかな。大丈夫、一瞬だから。よし頑張れ。ちょっと待たんねえ。誠、お前がやろうとしてるのは自殺だぞ。ん、そうだよ。よく考えてみろ、自分の息子に自殺を勧める母親がどこにいる。死の世界は素晴らしいわ。そこで誰にも邪魔されず仲良く暮らすの、これ以上の幸せなんてありえない。ほらね、一度死んだ母さんのところは間違いないよ。じゃあね、バイバイ。あ、誠、危ない。あんな、出た。何すんだよ。誠、目を覚ませ。父さん母さん愛してないんだよ。愛がありゃ死ぬことなんて怖くないはずだろ。違う、それは違うぞ。あの時だってそうだよ。母さんが病院で危篤だった時、急げば間に合ったはずだろ。なのに父さん来なかった。くったらないガラクタ掘り出すの夢中で母さん見捨てたんだろ。覚えてるよね、今からちょうど5年前、僕の11歳の誕生日、母さんはプレゼント買いに行って、その帰り道に車にひかれて。ああ、知らせを受けた俺は死に物狂いで病院に向かった。しかしその時出土した発掘品を放っておけなくて、引き継ぎに時間がかかって、その間僕は母さんの冷たくなってくてずっと握ってたんだよ。病室でたった一人っきりで。ひどい父親。お前は言ってくれたじゃないか、穴を掘ってる俺が好きだって、考古学に没頭してる俺がかっこいいって。程度問題よ、察してほしいわ。察せないよ。引っ張られる。さあ誠、行ってくる。マジ誠、何行くよ。ドキガロ、はい、来た。あ、いや、ダメドキ。なんで、ドッキングよ、ドッキング。だって今戦ったらドグちゃんの体は。何よここまで来て。いつもは守りでちょっと。あ、しまった。マコ、さあ、マコト、今のうちに。偉いわ誠。さあ次はその釜でブスッと。え、あの下品な女を殺すのよ。いやでも母さんはね、あなたのわがままを聞いて死んだのよ。今度はあなたが母さんの言うことを聞いてくれてもいいんじゃない。どういうこと。とぼけない。そもそも母さんが死んだのは誠のせいでしょ。
あなたがプレゼントにダダをこねて、それで私はしょうがなく代わりを買いに行った。そしてその帰りに車にひかれて、いくら父さんに八つ当たりしてもその事実は消えないわ。お願い、あの子を殺して。最終話、妖怪まぶたの母後編、さよならドキログちゃん探検。